ペアに挑戦できる未来を作る国内シェアナンバーワン株式投資型クラウドファンディングファンディーノさんの提供でお送りしております。一人でも多くの在宅利用者の生活を守ることができると信じています。株式会社コネクションの高木と申します。よろしくお願いいたします。スケールさせているときに看護師さんはもう十分手一杯ですみたいななるんじゃないかとか、そういう印象を受けてたんですけど。スタートアップ投資 TV。 はい、皆さんこんにちは。スタートアップ投資 TV ガゼルキャピタルの石橋です。この番組はですね、ファンディーノさんのスポンサーでお送りをさせていただいておりますので、今回もファンディーノさんよろしくお願いいたします。今回ですね、今過去2回に引き続きまして、スタートアップ投資 TV として新しい取り組みのスタートアップ投資 TV ピッチというコンテンツをやらせていただいております。まあ、すでに何回か見ていただいている方もいらっしゃるかも分かりませんが、ベンチャーキャピタリストの方々と、まあ、起業家の方々に、まあ、実際にそのプレゼンテーション、ピッチをいただきまして、まあ、実際そのリアルなフィードバックをいただきながら、まあ、視聴者の皆さん、場合によってはこれから起業されていくような皆さんが、まあ、どういうふうにピッチしたらベンチャーキャピタリストの方々に対して、まあ、場合によってはなんか出資いただけたりとか、まあ、どういうフィードバックが出てくるのかというところを見ていただけたらなと思っておりますので、改めて皆さん楽しみに見ていただければなと思っております。それではですね、今回も前回と前々回に引き続きまして、ご出演いただいているベンチャーキャピタリストの方がスカイランドベンチャーズの木下さん、改めてよろしくお願いします。お願いします。続きましてあのバカの、永野さん、改めてよろしくお願いいたします。お願いします。と、最後に、ファンディーノの小倉さんにも来ていただいておりますので、今回もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。それではですね、早速ではあるんですけれども、高木さんの方から、プレゼンテーションの方を、お願いしたいと思っております。はい、皆様こんにちは。今日は岡山から参加させていただいております。よろしくお願いいたします。私たちのサービスは、看護師一人一人の働きやすさを追求し、稼働力を向上することで、一人でも多くの在宅利用者の生活を守ることができると信じています。弊社が運営するチョコアで、看護師がもっと輝ける環境を作っていきます。株式会社コネクションの高木と申します。よろしくお願いいたします。皆様ご存じの通り、日本の将来は労働人口が減り、デフレになることで年金給付額は年々下がっていっています。私は今30歳にはなりますけども、私が年金をもらえる年代はいつからなのか、またいくらもらえるのかも見当もつきません。元気な方であれば生活に必要になるのは月に約17万円くらいでしょうか。残念ながら受給額とのバランスはすでに下回っているのがわかります。さらに介護が必要になるケースもあります。介護が必要になれば介護施設に入ればいいというのは少し考えなければいけません。その理由としましては、約16万円程度の年金をもらい、介護施設の費用に充てることができますが、住宅型と言われるような介護施設では月に約22万円は必要になります。現状でも年金額と介護施設費用とのバランスを考えると毎月数万円の赤字となっています。そこに追い打ちをかけるように年金額の減少から介護施設に支払う金額が大きくなることが予想されています。もちろん金額のことだけでは決めることはできませんが、誰でも気軽に介護施設に入ることは難しくなっていきます。そんな中で介護施設に入れない方はお家で生活をしないといけません。一人での生活が厳しいケースもあり、そんな時には家族の介護は必要になります。しかし家族にはかなりの労力がかかり、介護ステレスは悲惨な状況にあることを私は知っています。そこで家族介護を助けるべく登場するのが、私も実際に経験をしてきた訪問看護やヘルパーサービスになります。現在訪問看護事業所も全国で年々1000件ほど増加してきており、病院で働いていた看護師も在宅サービスについて重要性を知り始め、訪問看護師として活躍する人が増加傾向にあります。2025年には2018年の約2倍の15万人ほどになると言われています。しかし超高齢社会でもある日本では看護師数はまだまだ足りていません。私たちのサービスは人を人で補うではなく、 IT を活用し訪問看護師の働き方をサポートすることでマンパワー不足を削減していきます。訪問看護とは、訪問ルートを設定し在宅利用者の自宅まで車で移動し、1日4件から5件ほど回っていきます。チョコを活用すれば訪問ルート上の空き時間を設定しておくことで在宅利用者の新規の依頼が入る仕組みとなっています。ここで大事な内容としましては、無理して患者さんの依頼を受けるのではなく、訪問ルート上に依頼を受けることで無理なく訪問件数が増えていくという仕組みになっていることが大事です。簡単にまとめますと、チョコを活用することで訪問ルートを最適化し、空いた時間帯に希望するエリアで新規依頼のマッチングを受けることができます。そうすることで訪問看護師が時間に追われることなく効率的な働き方でできる環境を提供することで、売上 1.6 倍アップを実現可能にするサービスです。ビジネスモデルは至ってシンプルです。チョコアに登録する事業所からの課金モデルとなっています。登録していただいている事業所を検索、選択できるようになっています。そしてさらに事業所向けのバックオフィス機能をオプションとして追加し、単価を上げマネタイズをしていきます。一部プロダクトの動画を見ていただきます。まず訪問看護事業所に登録している訪問看護師の情報を入力しています。マッチングしたい希望エリアを郵便番号で設定。そして次に看護師が得意とする看護内容を入力しておきます。また経歴や専門性などを入力することでパーソナルデータが入力完了となります。次に先ほど郵便番号でエリアを設定しているために、次に依頼が欲しい時間帯を設定しておきます。こ
この空いた時間帯を設定していることで、訪問ルート上に効率的な患者さんをマッチすることができます。現在、岡山県を実証フィールドとし、トライアルを開始しています。岡山で有数な大規模の企業も導入してくれている実績も増えてきました。現在、トライアルから開始して4ヶ月、ユーザー数 190% アップ、マッチング率も 92% となってきました。さらに、ユーザーさんからもありがたい声をいただけるようになり、満足度も 98% と、最近ではもっとうまく使えるようになりたいと、レクチャー依頼も増えてきました。しかし、私はまだまだこの実績に満足していません。利用者を依頼する側であるケアマネのエンゲージメントを高める取り組みとして、デイサービスを検索する機能を追加で実装しています。この機能もユーザーの満足度調査から生まれたサービスになっています。そして、事業展開として、導入企業先のバックオフィス機能を拡充していくと同時に、他業種にも展開していきます。そして、介護ソフト会社との連携により、販路の拡大も図っていきます。医療介護広告のウェブ市場からマッチング市場に参入し、医療介護システム市場に参入していきます。そして、海外市場は約300兆円とも言われています。今のうちから日本の高齢社会のモデルを構築し、海外も同様に高齢社会になることを見据え、在宅医療介護業界向けのソリューションに特化しサービスを構築していきます。先ほどのマッチング市場 IT 市場でグローさせるために、市場 A のウェブ市場でしっかり土台を作る事業計画となっています。今年の春先でも調達を考えています。チームを紹介します。私自身もともと看護師だった現体験もあり、また業界をより良くしたいというメンバーが集まってくれた医療介護業界に接続したメンバーたちです。マネージャーの大森で言いますと、大手企業から転職し、お母様が経営される介護施設のサポートにも入っていた経験もある人物で、信頼する仲間の一人です。また昨年 NEC と業務提携を実施し、一緒に事業を遂行していってます。最後になりますが、医療介護職の方々は誰かのためにという素敵な心を持っている方々ばかりです。私はこの個の力を最大限発揮できるよう、チョコを通じて業界全体を加速させていきたいと思っております。以上です。ありがとうございました。スタートアップ同士 TV、 今の高木さんのプレゼンテーションを受けて、まあ、審査員の皆さんが気になるところですとか、フィードバック等もいただければと思うんですけれども、皆さん、質問点といかがでしょうか。はい、はい、お願いします。非常になんかいいことをやってるかなと思ったんですけど、なんか事業数値がいろいろあるんですけど、これ何を伸ばしたらビジネスとしてはその成功っていうか感じになるんですか。他の類似企業のモデルですと、箱物のイメージが強いと思うんですけども、まあ、デイサービスの特徴ですとか、介護施設の特徴、病院の特徴っていうところが、まあ、強くあると思うんですけども、私たちが特に強くしていきたいところですと、看護師個人個人のパーソナルデータをまずデータベースとして集め、その人たちの得意とする看護内容ですとか、得意とする介護内容っていうのを集めた上で、そこをまた違う事業に展開していきたいと思っています。例えばそれが AIを使った介護ロボットに汎用できるですとか、そういうとこまで持っていければいいかなと思ってます。あのサービスって何の数字を伸ばしていくと売上が上がったり、こう事業として良くなっていくんですか。現状は訪問看護師さんに対してのマッチングという形で、患者さんとのマッチングにより売上が伸びていくような形になっていくんですけども、今後はそのマッチングから訪問看護師さんの働き方ですとか、まあ、教育の部分ですとか、あと効率的な働き方っていう部分でこのシステムを導入してもらって、マネタイズをしていきたいと思っています。看護師さんのマッチングはなんか1日稼働したらどのぐらいこうビジネスとして成り立つんですか。新規の患者さん1件あたりの訪問で、1回の訪問で8250円というのが平均単価としてあるので、だいたい1ヶ月の訪問件数で言いますと、8件から12件程度っていうのが1人当たりの看護師さんの新規の受け入れ体制になります。そこの 10% っていうことをマネタイズできたらなと思ってます。これはこの 10% ってのはこの既存のプレイヤーの中でいうと通常なんですか、それともあれ安くしてる高くしてるってありますか。新規の患者さんのマッチング事業っていうのが他の類似サービスではちょっとないんですけども、アメリカのケースでいくとオーナーという仕組みがありまして、このオーナーの仕組みだったら 15% とか 20%のマッチング費用という形で徴収しているので、まあ、一つそこを真似をして事業モデルを作っています。それを 10% なんていうのか、海外が 25% かなの時に 10% にしている理由はありますか。でそこまではちょっと正直まだまだ考えきれてません。あ、すみません、ありがとうございます。はい、この看護師さんを増やしていくのが結構大変なモデルなんですかね。どうやって今増やしていく計画をしているかって教えていただいてもいいですか。現状では私の元々の既存の知り合いに対して声かけをさせてもらってて、で看護師さんの登録は正直あまり苦労はしてないのが現状です。一番は患者さんをご紹介するケアマネージャーさんの登録ですとか、このシステムを使ってもらうっていうところは一つ苦労してます。今はケアマネ協会という任意団体がありますので、まあ、そこの団体にアプローチをかけて使い方のレクチャーを説明会をさせていただいたりとか、もうちょっとこう販路を増やすような仕組みっていうのをちょっと今まだまだ検討中でして、そこに今正直苦労してます。もともとの課題感としては、この訪問介護士が社会的に足りてないっていうところの中で、
なんで基本的には看護師さんってやろうと思えばどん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 ここの仕事は取れるっていう状況が、まあ御社の場合それをより効率化させるから持っておけれますよっていうところがある気がするんですけど、このスケールさせていくときに結構看護師さんがもう十分手一杯ですみたいな世界になるんじゃないかとか、そういう印象を受けてたんですけど、どんなイメージですか？現状のままだとかなり手一杯のままだと思います。私自身も実際訪問看護ステーションを運営してまして、ケアマネージャーという方から患者さんの紹介を受けるとやっぱりなかなか断れないっていうのがあります。でそこはやっぱりいくらエリアが遠くてもちょっと無理して行ってしまうとかっていうようになってしまうので、現状その人手不足っていうのを加速させてしまってるんじゃないかなと思います。で私たちのサービスはもともと既存の利用者さんもちろんいる状態で、数年後、3年後、5年後になりますと患者さんが亡くなられたりとかちょっと入院したりということで、そういう患者さんの入れ替わり立ち替わりというケースがありますので、できればこのエリアっていうことをケアマネージャーさんとか訪問看護事業所も意識をした上で新規の患者さんをマッチングすると、近場の患者さんをしっかり地域で見守るっていうことをできると思っているので、なので人手不足の解消につながるんじゃないかっていうところで一つ、これは実証で考えている内容ではあるんですけれども、実際に、このマッチングを通じて近場の患者さんをマッチングできたことで、移動距離も5分とかになったっていう、ありがたいお声かけもいただいているので、そういうケースをしっかり、積み重ねをして効率化を図って人材不足の解消につなげていければいいかなと思っています。なるほど。で一番の課題は訪問看護師のカバーしているエリアが広すぎるがために移動時間がすごい長くなっちゃってるっていう課題があるということなんですかね？おっしゃる通りです、今現状半径16キロっていうものが設定されているので、そうするとやっぱり30分とか40分とかかけて移動しないといけない。で16キロ端から端っこまで行くとやっぱりものすごい時間かかってしまいますので、そこをこう無理して訪問するんではなくて、近場の患者さんにしっかりエリアを守ってもらえるような事業所が増えればいいなと思ってます。これは場所によって変わるんですか？岡山市だとそうだってことですか？全国的にどんな状態なんですか？全国的にも設定されてます、半径16キロというものが。御社の事業は今岡山だけでやられてるんですか？はい、現状岡山でやってます。なるほど。 ありがとうございます。アナバカの長野と申します。岡山出身なんで非常に岡山でこんな企業がいるんだと感激して聞いておりました。個人的にも物流系のスタートアップに結構投資してたりとかもして、ルーティングのアルゴリズムって仕事でも携わってるんですけど、すごい奥が深いなっていうふうに思ってて、このアルゴリズムっていうのはどういうふうに開発されてるんですか？これがですね、先ほど最後にお伝えした NEC との実証で一緒にさせてもらってるっていうところがありまして、詳しいことまで僕は正直分かってはないんですけど、緯度経度の部分で設定をして、これは直線距離で設定はしているので、ちゃんとした数字は正直まだまだできれてはないっていうのがありますが、ケアマネさんとか訪問看護事業所もその距離っていうのを意識してもらうっていうところは一つ大事かなと思ってるので、もうちょっとこれは精度を高めていかないといけないかなと思ってます。なんかその訪問介護の世界に特化した最適なルーティングのアルゴリズムを武器として持っていれば、それだけで業務効率化のなんかある意味 SaaS のビジネスモデルみたいな感じで展開するっていう戦略も一つありなのかなっていうふうに思ったんですね。ではなくてマッチングのビジネスモデルでいくという判断をしてるのかなっていうふうに思うんですけど、その辺のなんか思考のプロセスをお聞きしてもいいですか？そうですね、正直私自身もまだまだ未熟もので、その次の展開というところは正直まだまだ僕も煮詰めきれてないっていうところでもありますし、このままでいいのかっていうのは僕の中ではすごい課題として感じているので、そのあたりを VC の方々としっかり壁打ちをさせてもらって、もうちょっとこういう仕組みの方がいいんじゃないかとかっていうのは方向転換すごい考えています。私たち、最終的なこう思いとしては、看護師一人一人の個人のパーソナルデータからこの人ならではの看護業務ができるですとか強みを生かせるっていうところを持っていきたいと思っているので、先ほど言われたようなその訪問ルートの最適化を図っていって、独自の仕組みがあることでしっかり看護師さんが働きやすい環境を作れたとかっていうことであれば、全然そこに関してはピボットしてもいいのかなと思ってますので、ぜひいろいろ教えていただけたら嬉しいです。了解しました。これはなんかちょっと認識間違ってなかったら、その看護師とケアマネージャーマドタイミングみたいな感じにもなる、なんか取りようによってなるのかなという印象があるんですけど、どういうサービスが似ているとかってありますか？既存のプレイヤーがいること自体わかるんですけど、サービスとして近いものとかってありますか？やっぱりウーバーだとよく言われます。やっぱりそこの近い看護師さんが近い、利用者さん、食事を頼む側ですからね、というところで近場の看護師さんと近場の利用者さんをマッチングさせて、そこで食事を届けるわけではないんですけども、1時間ぐらいの訪問サービスを提供するという意味では、介護版看護版のウーバーになりうるんじゃないかという声はいただいているので、確かに仕組みとしては
面白いのかなと感じております。なんか Uber だとするとこのなんか 1,2,3 っていうのがなんかあんま合わないっていうか、なんか僕は分かりにくいなっていうのが結構あって、その介護看護版の Uber だとしたらそういうマッチング件数が何件だっていうビジネスですっていうふうに言い切った方がいいと思うし、なんか Uber 時価総額ちょっと今惜しいかもしれないけど10兆円ですみたいな話をして、僕だったら落とすかもしれないですね。あ、なるほど、ありがとうございます。これってユーザーさんって本社のサービスを使って毎回違う人が来るような感じで使われるケースが多いんですか？結構気にしてたのが、一回なんかいい人見つかるとそのまま、あとはお店を使わないでっていうのは出やすい業界な気はしたんですけど、そのあたり教えていただけると。はい、もうすごい痛いとこ疲れたと言いますか、おっしゃる通りでして、正直依頼する側も今は現状相手方を知らないのでどんな人がいるんだろうっていうのは使っていただいてはいます。しかし本当にいい方と巡り合えてしまったら多分その人ばっかり依頼しちゃうっていうケースがあると思うので、そこはすごい課題だなと思ってます。なのでまあいろんな方を紹介したり、まあこの近場の患者さん、看護師さんを紹介したりとか、なぜこの人を選ぶのかみたいなところのデータも集めていかないといけないのかなっていうのは感じてまして、このマッチングがあってよかったっていう意見もあるんですけど、一回きりで正直終わってるケースもあったりするので、そこはちょっとまだまだ、はい、課題かなと思ってます。リピート率とかでどんなもんなんですか？リピート率でいくと、ケアマネーさん今58名ぐらい登録していただいてるんですが、ちゃんとメインで使っていただける方っていうのが、まあ、10名ぐらいなんですよね。その方々がしっかりまあ検索をかけていっていただいたりとか、マッチングしていただいてるので、リピート率までちょっとまだ出せてはないんですが、このサービスはなくなったら困るとかっていう話は言っていただいてるので、ちょっとそこの数字もまたしっかり出していきたいと思います。またご報告できれば。はい。ありがとうございます。まあ、岡山は地の利があるからまずそこでスタートしてるっていう理解ですよね。そうです、はい。まあ、地方のスタートアップによくあるあるの地方に最適化しすぎちゃって全国展開に遅れちゃうみたいなのがやっぱりあると思ってて、早い段階でその全国展開のサービスとして、まあ、やっていかなきゃいけないと思うんですけど、今後のタイムラインみたいなのを教えてもらってもいいですか？スピード感を持っていきたいと思ってまして、今年の春先にはもう一度調達をして人員をしっかり作っていく、メンバーを作っていくっていうところで、まあ、次には香川県ですとか兵庫県とか広島県っていうところで中四国近畿エリアでまず展開をしていきたいと思ってます。でそこで他のアライアンス先さんですとか介護ソフトさんとの提携っていうところで、こんだけ、まあ、数字も出ましたよっていうところがあれば介護ソフトの一つのサービスとして展開できると思ってるので、そういう意味では展開は、まあ、一つこうモデルを作って、まあ、実績の数字を作れば展開は早いかなっていうのを考えてはいます。あとは看護協会ですとか、まあ、ケアマネ協会っていう業界団体があるので、まあ、そことしっかり連携を作っていくっていうところも一つ戦略としては考えてます。ちなみになんで中四国なんですか？いやもうちょっと僕が目が行き届くとこじゃないといけないのかなと思ってまして、全然こだわってはないんですけども、東京に出てくるか来ないかによって資金調達額10倍ぐらい変わるかもしれないですね。あ、そういうものなんですね。マーケットがちょっと、いや、東京があまりに小さいとかっていうなんか構造があるとかだったら別だと思うんですけど、まあ、東京なり、まあ、人口が多いところの方が基本的にはなんかニーズが強いはずだと思うんで。あ、そうですね。と僕は思いますね。東京のケースでこれが果たして使えるかっていうことも、ちょっと東京の訪問看護ステーションさんにもちょっとヒアリングさせていただいたケースがありまして、まあ、東京は東京で、まあ、しっかり地場があって、まあ、正直自転車とかで回ってるっていうところなので、車のこう移動コストってあまりこう気にされてないっていうところが感じてます。なので岡山とかそういうちょっと地方で、まだまだ政令指定都市みたいなところでちょっと実証して展開していければいいかなと、まだ考えてる段階なので、次のまあフィールドとしてはまあ福岡とかっていうエリアはどうかなっていうことはちょっと話としては伺ってます。じゃあ僕だったら名古屋行きますね。でずっとトヨタから投資を受けたいって言い続けますね。その看護師版のウーバーですみたいなことにして、なんかそういうイメージだとなんかトヨタとかにも声が届きそうなんで、ずっとそのトヨタから投資を受けたいがために名古屋に来ましたとかって、まあその車って文脈で行くんだったら僕だったらそうしますね。なるほど、ああそういう考え方も、なるほど、じゃあ行きますまた本当に行ったらそうちなみに資金調達の希望時価総額、希望調達額はどんな感じでしょうか？まずはシードって言ったところで、まあ、2億円ぐらいのバリエーションで、まあ、2000万ぐらい調達して、そこから人員をしっかり作っていって、まあ、次の他県のフィールドにちょっと展開できればいいかなと思っているので、そこで、まあ、次のまた調達まで、そうですね、2年後ですかね、シリーズ AB までは持っていきたいと思っています。今までは調達していらっしゃいますか？はい、一度調達をエンジェルでさせてもらってまして、それが去年の1月に調達させてもらってます。合計はいくらぐらい？その時は600万円です。もっと調達しようとした方がいいかもしれないですね。はい、まあ正直僕の話していいのか分かんないんですけど、
正直あんまりこうスタートアップっていうところはあまり考えたことなくてですね、実際僕が訪問看護ステーションをまあ立ち上げをしてみたりとか、訪問看護ステーションをこう中に入らせてもらって、もっとこう効率的に働けるんじゃないかとか、実際僕も訪問看護師として、あなただから良かったっていう話と、あなたじゃなかったら良かったのにって言われたことが、すごいこう、僕の中では両極端の意見がすごい気になってですね。だったらやっぱりあなただったら良かったっていう話の訪問看護師さんと患者さんをマッチングさせるためにはどうしたらいいかっていうところを、突き詰めていった時が、去年、一昨年ぐらいからスタートしたので、まだまだ僕もスタートアップとしての勉強不足で、いろいろ、頭は打ってますけど、ちょっとずつですけど、できていってると思ってるので、看護師さんのこう働き方を変えて、患者さんにいい在宅生活を送ってもらうために、突き進んでいきます。スタートアップ同士 TV。 それではですね、最後に審査員の皆様から審査とご好評みたいなところをまたいただければと思っておりますが、毎回ちょっと木下さんから絶対に恐縮ではあるんですけれども、木下さんからご好評よろしくお願いいたします。いいと思いました。で、背景はちょっと自信がないかなと思ったので、授業もいいと思うし、経営者としてもすごい素晴らしい方の印象があるんですけど、ピッチの練習をするとか、投資家と、100社ぐらいあって、こういう感じなんだっていうのを掴んだら、成長力はすごいあるかなというふうに思いました。ありがとうございました。それでは、田中の長さん、よろしくお願いいたします。すごいいいと思いました。非常に地に足ついた事業を考えられているのかなというところと、うちの事例で今ハノワっていう投資先があって、本社のモデルに近い歯科衛生版の歯科衛生版のやつがすごく急成長を去年したんですね。それと同じようなその事業の展開できるんじゃないかなっていう印象も受けました。それではファンディーのオールさん、よろしくお願いします。いいと思いました。まずすごく良かったポイントとしては、やっぱりそこのエリアの中での課題感を社長自身がそれをちょっと解決していこうというところから始まっていて、でユーザーさんからもやっぱりこれがないとやっていけないっていうレベル感まで消化させているところは、やっぱり非常にニーズがあるサービスだろうなと思いましたと。一点気になったポイントで言うと、先ほどの話の中でやっぱりその東京の展開とか、逆に言うとちょっとマーケットの部分をどれだけ大きくやれるかっていうところのスケールの部分がですね、まだちょっと今日のところだと分かりきらなかったところがあったかなと思っているんですけど、十分、東京がもし行けないっていうところがあるであれば、それ以外のところでスケールさせる道か、もしくは東京でも別の形でのペインがあれば、そういったところに当てていくっていうところで大きく伸ばせるような余地もあるのかなと思いました。ありがとうございます。スタートアップ同士 TV。 今回は高木さんに岡山からリモートでご参加をいただきましたが、このような形でスタートアップ同士 TV ですね、実はこういう地方の起業家の方にも多く見ていただいていまして、高木さんのようにご連絡いただいたりですとか、ご相談乗るケースも多くございます。地域でビジネスやられている方ですとか、地域の課題を解決することを目指してこれから起業していこうという方も多くいらっしゃるかなとは思いますので、もちろん僕らの方にお問い合わせしてご相談いただくも全然大丈夫ですし、今回ご出演いただいている皆さんのファンドの詳細ですとか、ご出演の動画っていうのは概要欄の方に記載をさせていただいておりますので、もうちょっとこの人の話聞いてみたいなとか、どういう VC さんなのかなというところは、ぜひ概要欄の方から動画をクリックいただいて見ていただくと良いのかなと思っております。それではですね、改めて皆さん、最後まで高木さんも含めご参加いただきましてありがとうございました。皆さんも最後までご視聴いただきありがとうございます。良かったなと思っていただいたら、チャンネル登録ですとかグッドボタンもぜひお待ちしております。それでは皆さん、次回の放送でもお会いしましょう。さよなら。スタートアップ同士 TV。